国際問題研究院の研究者キム・ジンヒさんが、自主的発展の道を阻む反人倫の犯罪行為と題した文を出しました。文は次の通りです。先日、国連人権専門家たちが共同声明を発表して、アメリカの一方的な制裁によって多くの国の経済発展と個人の生活改善が重大な影響を受け、国家の発展権が侵害されていると非難し、発展権は奪えない人権だという点を強調した。発展権は奪えない人権。これは35年前の1986年12月4日、第41回国連総会で採択された発展権利に関する宣言で示された定義である。この宣言により、1993年6月、世界人権大会で発展権が人権の一部類であることを認めたウィーン宣言と行動綱領が採択された。しかし、それから数十年が経った今なお、国際舞台では主権国家の堂々たる権利である自主的発展権が真の人権に重視されず、アメリカの一方的で不法極まりない内政干渉行為によって無残に蹂躙されてきた。この60数年間続いたアメリカの封じ込めによって、キューバは1兆ドル以上の莫大な経済的被害を被った。伝染病のパンデミックの中でもアメリカは昨年またもやキューバと取引を持つ外国会社にプレッシャーをかけて悪性伝染病の治療に切実に必要な酸素呼吸器の納入を拒否するようにし、先日はキューバへの物資輸送を極力制限する措置をとって、この国の保健医療分野に打撃を与え、人民生活にも莫大な支障をきたした。ベネズエラ、シリアなどの国々でも、政治と経済、軍事と文化だけでなく、日常生活の領域にまで伸ばされたアメリカの魔の手によって、経済全般が蝕まれ、主権国家の正常で平和な発展が有しく妨げられている。主権国家の自主的発展権を乱暴に蹂躙するこうした行為が、他ならぬ人権擁護の名のもとに働かされていることに事態の深刻さがある。世界にアメリカほど人権について取り沙汰する国はない。アメリカは得てして根も葉もない他国の人権問題を持ち出し、あたかも国際人権裁判官にでもなったように、毎年国別の人権実態報告書なるものを発表し、他国の人権状況に因縁をつけている。この7月、アメリカ国務省は、いわゆる人権と民主主義の増進を各国に派遣されたアメリカ外交官の優先課題に示し、そのプロセスで活用できるあらゆる手段を検討する指示まで下して、人権外交を通じての内政干渉をもっとあからさまに強める企みをさらけ出した。分けてもアメリカは人権問題を反帝自主的な国々に対する政治的プレッシャーの手段としている。合法的に占拠されたベラルーシ政府を暴力と抑圧の不法政府だと罵倒した挙句、反政府勢力をそそのかして内乱を煽っており、中国の新疆と香港のことをやり玉に挙げて、この国の政治的安定に破裂口を開こうと画策している。これらの事実は、アメリカの人権のキャッチフレーズが世界制覇の野望を手っ取り早く実現しようとの10策に過ぎないことを改めてはっきり見せている。実にアメリカは人権の名目で主権国家の正常で平和な発展を有しく侵害する世界で最も凶悪な反人権の犯罪国家である。アメリカの偽善的な人権擁護策動を粉砕しない限り、各国の自主的発展も自由で繁栄する新しい世界の建設も実現できない。今多くの国が自国の発展を阻むアメリカの人権侵害行為に断固立ち向かっている。アメリカの人権擁護策動は破綻を免れない。